コルサに入れ替えました。リアのインナーフェンダーもかっこいいですね。フェンダーレスキット。フロントのタイヤもロッソコルサ。入れ替えました。いいですね。ピレリの文字が光ってますね。光ってないか。リアのディスクローターは嵐です。取り替えました。これもブレーキも新品ですね。ここから見てもかっこいい。ディアブロ、ロッソコルサ。いいですね、このコルサのワンポイント。チェーンスプロケも新品です。フロントのこのコルサのマークがいいですね。今度はフロントのディスクローターとブレーキを交換したいと思います。